お待たせいたしました。西武線ご利用くださいましてありがとうございます。この電車は西武球場前行きです。次は下山口、次は下山口です。まもなく下山口、お出口は右側です。次は西武球場前終点です。山口線両ライナー多摩湖方面においでのお客様をお迎えください。
西武線をご利用くださいましてありがとうございました。西武球場前、西武球場前終点です。お出口は右側です。山口線レオライナー多摩高校面においでのお客様、連絡通路を渡り、7番、8番ホームにお乗り換えください。忘れ物をなさいませんようご注意ください。